上野樹里は1986年に生まれた日本の女優、兵庫県出身。2002年生存、愛する娘のためにで女優デビュー。2006年ドラマのだめカンタービレののだめ組を演じて第51回ザ・テレビジョンドラマアカデミー賞主演女優賞を、また2007年度エランドール賞新人賞を受賞した。2008年ラストフレンズで性同一性障害の女性を演じて役の幅を広げ、日刊スポーツドラマグランプリの助演女優賞など多数の賞を受賞した。2011年高君たちの戦国で NHK 大河ドラマ初主演。2019年監察医朝顔で主演を務める。独特の空気感と確かな演技力でファンを魅了している。